鶏もも肉、皮目をぎゅーっと押し焼いてパリッとさせてくよ。たまらん色だね。ちょいと厚めに切り分けていく。再びフライパンへ戻す。京都で少々万願寺唐辛子。京都府名産の夏野菜。鶏肉と合わせて炒めて共演。さらに登場我らが安丸だし。酒を大さじ2杯。安丸だし 5g。袋を破いて使用するよ。炒め加減はお好みで。味付けはたったこれだけ。ね、簡単でしょ。仕上げのブラックペッパーをたっぷり振りかけ、エンジョイ。いただきます。万願寺唐辛子は大きくくくればピーマンやシシトウの仲間である。そのため唐辛子という名前がついているが辛みは一切ない。ピーマンやお好みの具材と、そしてお好きな安丸だしとともに、しくじり知らずのハッピーエンジョイクッキングライフを送っちゃってくださいや。これエンジョイ。